はい、じゃじゃーん、今日はこのメロンパンナちゃんの顔を風船で作ろうかなと思います。まずはちょっとこう最初は緑かなと思ったんだけど、メロンパンナちゃんよく見たらこれ黄色なんだね。なので黄色で作ります。ちょっと膨らますね。これ風船だよ。よし、こんな感じかな。よし、で、ここを閉じて、よし、できた。いい感じだね。みんな見えるかな。こんな感じ。ちょっと離しようか。メロンパンナちゃん描くのはちょっと実は初めてなんだな。まずはメロンパンナちゃんを顔を描いていこうか。まずはやっぱり頭の M をちょっとこう描きたくなるね。頭にこのね、ひょろひょろっとしたのがこんな感じだね。こんな感じだね。うん。そしてここをこう目のところがね、こうバッテンバッテンみたいになってるんでね。これを上、この辺から書いてあるんだね、本当は。でも書いちゃったら重なっちゃうので、ちょっと分かりやすくしようか。まずはここをバッテン、あ、バッテン。バッテン、そしてこれもちょっと伸ばせばいいのかな。こんな感じ、ヒュッヒュッと。あ、まずはバツを書けばいいんだね。バツを書いて、ここにお鼻を書いて、でお口を、そしてここがポイントだね。こうやってこうやるんだね。ほうほう、なんかちょっとだけ違う気がしないでもないけど、そしてこうやってこうやるんだね。あー、むにゅってなってしまった。うん、ちょっとかっこいいな。そしてここにほっぺたをかけばいいのか。あ、このほっぺたはちょっとあれだね、このちょっと色をつけないといけないね。で、やっぱりにっこりがいいね。こうして見てるとにっこりでピッピッピッとにっこりでピッピッピッと。あー、やっぱりいいね。あ、いい感じだね。よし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 、いいぞ。こないだよりちょっとうまくできたかな。で、お口を塗っていこうか。こんな感じだね。よし。で、ほっぺたを、ほっぺたを塗ります。ほっぺたを塗ります。よし。どう？可愛く描けたかな？本当は目のところのこの辺も色をつけていくんだけど、これちょっとあんまりやると汚くなるので、ちょっとこんな感じで、ね、ちょっとだけ色塗るか。ね。よし！できました！じゃじゃーん！みんなどう？メロンパンナちゃんっぽくなった？ちょっと緑がなかったんだよね。緑塗りたかったな、ここ。でも、いい感じにちょっとできたかな。眉毛描いてないじゃん。眉毛、眉毛、眉毛はこんな感じかな。よいしょ、あんまり変わらないか。よし、どう？メロンパンナちゃん出来上がり。みんな、メロンパンナちゃんちょっと難易度が少しあるので難しいと思うけど、ちょっと慣れてきたらね、頑張って描いてみてください。よかったらいろいろチャレンジしてみてね。じゃあ次の動画で待ってるね。メロメロパーンチ。あたしそっくりじゃないか。みんな動画は楽しかったかな。じゃん。スマートフォンやタブレットで動画を見ているみんなは、ここにあるチャンネル登録というボタンを押して、次の動画がすぐに見れるようにしておいてね。画面をタッチするとこのマークが出てくるから押してみてね。面白い動画が隠れてるよ。